The following contest is scheduled for one fall. Making her way to the ring from Neo Osaka, Hacker Asuka. あの攻撃の後では巻き返すのは難しいやろな。 あの技を受けて立ち上がったものは少ない。 あの技は見たことある。 どういうもんか体でわかる。 いつものブリスやんけ。 倒すのは難しいと思ったけどやり遂げてみせるわ。 あの一撃の後は今でも忘れられへん。 リングの外では全員が危険にさらされんねん。 あの技で何百ものプログラムを葬ってきたのをワテは知ってる。 技は見たことある。どういうもんか体でわかる。リングにまた投げ込まれた。彼女をすり減らすことができたらロープに投げつけてスーツをショートさせられるわ。あの技を受けて立ち上がったものは少ない。あの技で彼女は主導権を握ったんや。 あの技で何百ものプログラムを葬ってきたのをワテは知ってる。あの技で彼女は主導権を握ったんや。あの技を受けて立ち上がったものは少ない。あの攻撃の後では巻き返すのは難しいやろな。
隙をついて一撃を食らわせた。あの一撃の音は今でも忘れられへん。ワテの勝利は近いと確信した。ワテはまだまだいける。無限の力を欲する者には必ずしっぺ返すが来るんじゃ。あの技は見たことある。どういうもんか体でわかる。あの攻撃の後では巻き返すのは難しいやろな。あの技で何百ものプロ簡単に投げ飛ばされた。もはやワテの力もここまでなんやろか。これで流れは彼女の方に行った。あの技を受けて立ち上がった者は少ない。あの技で何百ものプログラムを葬ってきたのをワテは知ってる。あの技を受けて立ち上がった者は少ない。あの一撃の音は今でも忘れられへん。あの技で彼女は主導権を握ったの。隙をついて一撃を食らわせた。あの技は見たことある。どういうもんか体でわかる。ワテの体中が火をつけられたみたいや。ブリスがこの町にしたことは許容できても、ワテの友にしたことは絶対許さへん。リングの中で決着をつけたかった。あの技で何百ものプログラムを葬ってきたのをワテは知ってる。これで流れは彼女の方に行った。彼女は勝つためにやった。かなりダメージを負ったけどまだ終わらへん。締め技を決めた。あの技は見たことある。どういうもんか体でわかる。見てたから痛い目にあってもうた。あいつは強すぎた。全力を尽くしても捕まってられへんかった。ワテの勝利は近いと確信した。ワテはまだまだいける。あの技を受けて立ち上がった者は少ない。あの技で彼女は主導権を握ったの。彼女の方に行った。あの技は見たことある。どういうもんか体でわかる。
あの技で彼女は主導権を握ったの。あの技で何百ものプログラムを葬ってきたのをワテは知ってる。隙をついて一撃を食らわせた。この攻撃の後では巻き返すのは難しいやろな。これで流れは彼女の方に行った。あの技を受けて立ち上がった者は少ない。あの技を受けて立ち上がった者は少ない。あの攻撃の後では巻き返すのは難しいやろな。あの一撃の後は今でも忘れられへん。あの技で彼女は何百ものプログラムを葬ってきたのをワテは知ってる。あの技は見たことある。どういうもんか体で分かる。チャンスや。メカスーツにダメージを与えれたら抑制できるかもしれへん。よろめき始めてたよ。もしかしたら可能性あるかもしれへん。あの技を受けて立ち上がった者は少ない。あの攻撃の後では巻き返すのは難しいやろな。あの技で彼女は主導権を握ったんや。あの一撃の後は今でも忘れられへん。ソーニャから学んだストライクコンボを叩き込んだんや。Yeah.